らっしゃいませ。来てくれたんですね。にゃー、ご予約。くの一名探偵として再デビューするにゃ。こんにちはにゃ。勝手に触るにゃ。猫パンチするにゃ。なぜ耳を触ってるにゃ。この大変。おにゃ、変態。勝手に触るにゃ。入れろ。壊さなきゃ。勝利の封印。途絶える。残念。この手なら。どうだ。じゃがや。無念。煩わしい。浄化の加護。恐ろしいゴブリンどもめ。おたけびか。それもいい。さあ、まだ残響が生じているぞ。やばにゃ。ゴブリンどもめ。の悪事はお見通しにゃ。私としたことが。どうだ。うるさい。まだ残響が生じている。祈りが通じたか。おお、アーニャちゃん、新しい服を仕入れたんだ。ちょっと見ていかないか。こっちは年明け前の買い出しで忙しいにゃ。まあそう言わずにさ、こいつはめったに出ない珍品なんだからさ。この間も同じこと言って変な服買わされたにゃ。もう騙されないにゃ。残念だな。名探偵にはぴったりだと思うんだけど。それならクロエちゃんや赤猫ちゃんにでも見せるにゃ。今すぐにゃ。あの二人には渡さないにゃ。はい。いやいいよ、すっごく似合ってる。なんていうか、できるくの一感っていうのかな。くの一？名探偵じゃなかったのかにゃ。くの一ってのは極東じゃ密偵って呼ばれてるものらしいぞ。密偵？そう、探偵と密偵、偵の字が同じだろ。にゃにゃ。きっと極東の名探偵のことだって間違いない。アーニャちゃんは今日からくの一名探偵さ。ミャーはくの一名探偵？あ、いやいや、ミャーは名探偵にゃ。すべてのことを疑ってかからにゃいと。くの一名探偵かわいすぎるから、かんざしと草履もおまけしちゃおう。本当にゃ、お買い得にゃ。というわけで、ミャーはくの一名探偵として再デビューすることにしたにゃ。くの一名探偵とは一体。龍が考えるにゃ。未だかつてこのような理不尽を受けたことがない。くの一って確か女性の忍びのことですよね。みことさんがそんなことを。白髪頭、そこ詳しく聞かせるにゃ。
確か諜報活動なんかもするって。諜報活動？それは探偵に関係あるにゃ？わかりませんけど、美琴さんの話だと気配を消して天井裏から悪い人の話を聞いたりとか。お、極東が舞台の物語でよく出てくるやつですよね。悪代官とか悪徳商人を懲らしめるみたいな。それにゃ、まさしく名探偵にゃ。天井裏から悪代官の悪事を調べてギッタギタ、ミャーにぴったりにゃ。二人ともあまり調子に乗せないでください。お店の仕事に支障をきたしますので。そんなことないにゃ。さっきも天井裏じゃねえけど買い物がてら諜報活動したにゃ。さっきまでくのいちのこと知らなかったんじゃ。にゃっふっ、お魚屋さんや野菜屋さんが会話してたにゃ。年明けくらい休みたいよなって。それって日常会話じゃ。ちっちっち、ミャーくらいの名探偵になるとそんな会話も立派な情報にゃ。ミャーが推理するに、みんな正月くらいサボりたいにゃ。だからきっと鮮度も悪いに決まってるにゃ。腐った料理をお客さんに出したらお腹ピーピーになるにゃ。だからお店のためあえて買わなかったにゃ。これぞ裏の裏のそのまた裏を見抜くくのいち名探偵にゃ。アーニャ、お店のお金その衣装に使い込みましたね。違うにゃ。ミャはお店とお客さんのことを思って。あ、にゃ